この出会いはどんどんディスティニー。どうもマイドンです。今回はいつから留学の準備とかそういうのを始めた方がいいですかとか、いつ IELTS とかそういう英語能力テストとかを取った方がいいですかとか、そういうね質問があるので、そういうのを具体的に私の場合で教えていこうと思います。でも一つ言いたいのは、私すごい高校を卒業するまでもう最後の方までずっと受験してたから、私の場合は本当にあんま良くない例だと思うし、本当はもっとしっかり大学とかも実際に見て確かめた方がいいと思うんだけど、まあこんぐらいピュンピュンピュンって決めることもできるよっていう例です。私の高校は3月3日に卒業式があったんだけど、本当に前々日2月28日ぐらいまで私受験してたの。2月28日に受けた大学もしっかり落ちまして、落ちた時点でもう留学しようかなって思ってたから、その3月中旬ぐらいにその英会話とか留学とかに詳しい知り合いがいたから、その人にちょっと留学考えてて、でもなんかどうしようかなみたいな話をしたのね。でそしたらその知り合いの人の息子さんが留学行ってた時に使ったエージェントの話をしてくれたの。よかったよみたいな話を聞いたから、おいいやんと思って、で ICC をねにすぐ電話してくれて、でうちの知り合いの子が留学行こうと思ってて、ちょっと相談だけでも行きたいと思ってるんだけどみたいになって、でもうそっからすごい話は早かったですね。私が一人で名古屋へ行って、でこういう勉強がしたいのと、私で言えばツアリズムの勉強がしたいのと、やっぱ留学がしたい、英語を学びたいと思ってるんですよねみたいな話をして、出された国がアメリカ、オーストラリア、カナダ、イギリスで、それ見てもうとんでもない額を叩きつけられるわけですよ。わーってなって、でもっつってマレーシア出されて、でマレーシアにちょっとええやんってなって、でその時にマレーシアの大学もバーって一覧見せてもらって、でツアリズムやりたいですって言った時に、マレーシアとオーストラリアがなんか強いですっていう話をされたので、でテイラーズいいんじゃないですかって紹介されて、ってもいいやんと。で一回その日は帰って、でまあいろいろさネットとか使ったり、なんかいろんなもの使ってテイラーズのこととかマレーシアのこととか調べて、で、あ、マレーシアいいやん、テイラーズいいやんってなって、で、もうそこで私は決めました。ここで普通の人間は、マレーシア実際行ってみて、テイラーズ見学したり、他の大学と比べたりするのが普通あります。で、私はそれをね、行かずに決めて、まぁ、時間なかったのもある。だんだんテイラーズいいなと思って、で、親にもいろいろ言ったりして、で、なんかお金関係のこともあるから、親も一緒に ICC に来て相談しましょうみたいになって、で、それ行ったのが、まあ、4月初めぐらいで、もうその時にうちの親と私はもうテイラーズに行こうって決めてたので、もうそこからは結構なんか詳しい話出願しましょうってなって、そこからがちょっといろいろ面倒くさくって、入るためには高校の時の成績を英語バージョンで書いたやつ、卒業証明書みたいなやつも英語バージョンで欲しい、あと IELTS とか世界的な英語能力試験のスコアは持ってなかった。それをねとにかく早く受けないとやばいってなったの。なんかもしそれで合格点に満たさなかった時に、もう一回受けるってなった時、8月に間に合うようにするためには結構やばいってなったから、そのために IELTS の準備を始めました。 IELTS 受けたのが5月10日で、その前に成績を出した時点で大学側から仮の合格証明書っていうのをもらえるんですよね。だからもうあとは IELTS 出すだけで合格、あなたは大学入りますよっていうのをもらえて、本格的な書類とかもらえる、これにサインしたらなんとかみたいな、そういうのももらえて、でだから本当にね IELTS の勉強本当にしずに行ったの。だから私 IELTS のスコアめっちゃ少ない、5だもん、やばかった、5で留学しちゃうんだよ、やばいよ、本当にやばい、恥ずかしい、これ言うの恥ずかしいからさ、留学してあなんかスコア持ってるんですか、 TOEIC とか IELTS とかって言ったら IELTS 5ですっていうのめっちゃ恥ずいから、本当は言いたくない、小声で言えばよかった。で IELTS のスコアが返ってきたのが多分5月27日、すごい早いね IELTS って、すごい、もう入れるね資格は得たわけですよ。そこですぐ ICC に出ました。で本当に大学とのやり取りは全部 ICC にやってもらったので、そこからのビザの発行が始まります。でビザをくださいなっていうのを移民局出してから帰ってくるのが1ヶ月ぐらいかかるから、それをねとにかく早く出したかったから、 IELTS とかもいろいろ早めでやってたんだけど、1ヶ月前後かかりまして、ビザあげるよっていう紙をもらった後に、その次に健康診断とか高校の卒業証明書と IELTS のスコアと高校の成績をもう1回出します。
で、それで、あ、そう、健康診断のやつを英語で出さなきゃいけないんだよ。前々から健康診断英語で欲しいので予約しといてくださいねって言われてたんだけど、私がまあ大丈夫でしょ、大丈夫でしょって言ってたのが悪いんだけど、はい、じゃあ欲しいですよ、予約してますかってなった時に、あ、やばい、してないですってなって、 ICC と提携してるからなんか話簡単に進みますみたいな病院のリストをもらってたんだけど、そこは全部全滅して、とにかくみんなが行くところじゃダメだ、それはもう予約満帆だから変なところ行こうと思って、うちの近くの病院に全部電話して、で、英語の健康診断ってできますかっていろんなとこ電話して、で、1個ね見つかったのがあったのだけど、全部なんか書類訳しといてもらえますかって言われてってなって本当にね嫌だった。それ前日とかにさ電話かけてるから1日で全部訳して、なんかさ病院の英語ってすごい難しいじゃん、よくわからん単語ばっかいっぱい出てきてってなりながら頑張った、まあ、結局ねその先生めっちゃいい人で、あ、頑張ったねごめんねみたいな、わかるんかいって思ったけど、ありがとねって言いながら普通に英語の診断書出してくれて、で、おかげでいい感じに進んだんですけど、で、健康診断も出して、もう一回なんかビザのなんか書類みたいなやつが来るから、もらった段階でやっと飛行機を予約できる、あとは行くだけ。4月21日にマレーシアに来て、23から授業でした。入学までの流れはこんな感じですね。私は本当最短で多分やったぐらいの、本当はもっと大学を決めるところに時間かけた方がいいと思うし、 IELTS の勉強もできるならもっとやった方がいいと思う。いつから始めればいいですかって聞かれたら、私はもう3月から始めた。すっごい焦んなきゃいけなくてもいいなら5ヶ月前に始めればできる。まあ、ついてからのね、いろいろなビザのこととか、もう一回健康診断しなきゃいけなかったこととか、また今度話そうと思います。具体的になったでしょうか、なんか留学が。だからずっとさ前髪おかしかったよね、最悪じゃない、こんなちょっと頭良さそうな動画で前髪ずっと汚いって、なんか最悪なんですけど、エージェントについての質問がねたくさん多くて、で、私は本当に ICC しか勝たんって感じで ICC しか見てなかったので、本当に他のエージェントのことは本当に分かんないから何も言いようがないんだけど、やっぱちょっと高いらしいですね ICC。 でも現地着いてからの健康診断とか、住むために必要ななんていうの、シーツとか枕とか、そういうのを一緒に買いに行ってくれたりする。あと月1でなんか相談乗ってくれる、スタバおごってくれますよ会みたいなのもあったし、あとは行く前になんか英語レッスンとかあったし、まあ、普通に大学選ぶ時も優しく親身になって考えてくれたんで、私は ICC 別にいいと思います。でもなんかやっぱついてすぐはさ本当に知らない言葉だらけでさ、私なんか英語もできなかったから欲しい、必要だなって思ってたんだけど、ついてからなんかもう3ヶ月ぐらいすればね大丈夫になるしね、病気のこととか病院行くことになった時とかちょっと怖いかなと思ってたんだけど、一回病院行ってからもう全然 ICC 必要ないかなって思えたので、なんか相談みたいなやつあるって言ったけど、それも別にねなんかそんな大丈夫かなって思う。行く前までのサービスはすごく良かったけど、ついてちょっと経ってからのサービスはそんな超必要っては私は思わなかったって。でも本当に ICC いなかったら何も留学の準備とか一人でできなかったと思うので、入った方がいいと思いますかみたいなことは、私は絶対入った方がいいって思っちゃうかな。以上で留学までの具体的な話でした。まあ留学行こうって決めたなら無料で多分相談してくれるとこもあるんじゃない、 ICC 確か無料でしてくれると思うから、そういうとこにまず相談行ってみたりするのもいいと思います。以上で今日の授業を終わります。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。それではまた、ありがとうございます。